はい、今日はですね、東京に来てます。治療科のモデルさんをお呼びして、ちょっと協力お願いしてますけれども、引き続きですね、その前にですね、この施設も実は、電磁波の波動変換をもうすでに行っているんですね。それが機能しているかどうかもちょっと確認してみたいと思います。こちらを使用するのは本当にもう何年ぶりになるんですけど、さてどうなったでしょう。まず野外に出てですね、いつものバランスチェックから行いたいと思います。一応フェイスシールドをかけさせてもらいます。じゃあこちらから押しますんで、手を離して肩幅に開いてもらって、で押されないようにしっかりこのセンターにいてください。押しますよ、こちらから。はい。結構しっかりしてますけど、ちょっと移動しますよね。前後行きます。これちょっと弱めですね。でこちら行きます。弱めですね。で手のひらを上にして横に出してください。でこちらから上から加圧してみますから、崩れないようにしてくださいね。3、はい。よっと崩れちゃいますね。はい。こちらの方が弱いですね。そうしましたらですね、そのまま私の方を向いてもらって手を合わせてもらいますから。そうですね。でこの位置から動かないようにしてください。3、はい。落ちちゃいますね。でこの手のひらひっくり返して、はい、下から上げてみます。はい。これ強い。下からの突き上げには強い方ですね、この方ね。はい。じゃあグーを作ってください。グーを作って肘伸ばして私の手を足出していいですか、押してきてください。3、はい。これぐらいですね。戻してください。で左手でもはい。押してきてください。これぐらいですね。これぐらいだと僕の左手で押し返せるぐらいの今力なんですけど、はい、ありがとうございました。それでは場所を変えまして、今施設の2階の方にやってきました。で、ここは電気の配線上に、電磁波の変換を行っております。すでにもう何年も前に行っています。でこれが本当に機能しているかどうかちょっと確認してみたいと思います。明かりつけてもらっていいですか。明かりが今つきました。先ほどのモデルさんにまたご協力いただきまして、同じようにバランスチェックを行ってみたいと思います。全く同じようになっています。じゃあお願いします。じゃあこちらから押しますので、肩幅に開いて押されないようにここでキープしてください。3、はい。強いですね。仙骨のあたり前の方に押します。全然ぶれない。ここでバーバラブレなんて言っちゃいけないんだな。はい。押します。後方です。バーバラブレなんですね。でこちらの方から押します。これも落ちないですね。で手を横に開いてもらっていいですか。横に開いて、で手のひら上ですね。こうするとバランス取りにくくなるんですけど、上から加圧してみますけど、全く落ちません。全然落ちない。はい、こちらどうでしょう。やはり落ちないのが分かると思います。じゃあちょっと下がってもらってこちら向いてもらっていいですか。私の方向いてもらって手のひら重ねて、はい、前です。で上から加圧しています。3、はい。落ちません。ひっくり返してください。強い。
もう一人の方、同じように検査してみたいと思います。こちらからいきます。押します。ぶれません。前後ですね。ぶれません。これもぶれません。でこちらから押してみます。こっちはちょっと弱いかな。まあでもぶれませんね。じゃあ私の方を向いてもらっていいですか。少し下がっていただいて、で手のひらをですね、上からアップ、はい、ひっくり返してください。下から上ですね。もう一度向いてください。横が抜けてましたので、横を向えます。横に開いていただいて、ぶれません。全くぶれないですね。じゃあ私の方を向いてもらって、グーです。押してきてください。強いな。はい。はい。下でやった時と比べてどうでしょう。なんかしっかりしてる。しっかりしてる感じだそうです。あれ、本当ですか。ちょっと前後いきます。はい。じゃあこちらから同じようにしてみたいと思います。3、はい。じゃあ横に手を決めてください。でこちらから上から圧をかけます。ちょっと崩れますね。こちらどうでしょうか。ちょっと崩れます。じゃあ私の方を向いて手を合わせてもらっていいですか。こうです。で肘伸ばしてください。こうです。じゃあ上から圧をかけます。落ちますね。ひっくり返してください。で下から、これもちょっと崩れますね。でグーをつけてください。片方ずつですね。で足を出していいですか。私の方に押してきて、押し返せますね。反対側、これも押し返せます。ありがとうございます。こんな感じなんですね。電気の方をね、つけてですね、もう一回やってみたいと思います。